この時間は、MBTI の、うん、はい、まあ、子供についてのお話をしましょうと思っております、はい、前回の動画で、うん、まあ、子供たち、うん、基本親と子供、まあ、それは当然のことなんですけど、はいはい、基本違うよと、うんうんうん、考え方とかも一緒じゃないよと、うんうん、まるで違うと、はい、うん、じゃあどうやってこの子たちはどんな気持ちでこういう行動をしてるんだろうねっていう意味で、今回はこの内向と外向の話を紐解きたいと思います。本はこちらですね、カーシー博士のセルフヘルプ術、プリーズアンダースタンドミーと、スタンドミー、はい、自分を理解しましょうと、うん、このタイプを理解することで、うん、人がこういうタイプなんだなって理解することができるっていうのは、うん、コミュニケーションを図る上で、はい、とても有益だと思っています、うんうん、内向型外向型、うん、新しい人、うん、どんなものに反応を示すか、うん、観察のポイントとしてはですね、その子供は知らない訪問者、教師、うん、あるいはゲームに対してためらいがちになるだろうか、うん、それともすぐに近づき遠慮なく活発に振る舞うだろうかと、うんうん、もう僕はもう、うん、どこの家庭に行っても、うんうんうん、今の君はいい子だねって言われる、言われる、うんうん、はい、内向型の子どもの世界は、うん、周りにとって不可解とあります、うんうんうん、内向的な子どもは自分の知らないものや人に直面すると、うん、尻込みする傾向があり、うんうん、外向的な子供は物を辞せずに近づいていく、うんうん、内向的な子供は恥ずかしがり屋でおとなしく、うん、外向型の子供に比べると、うん、自分から物事に立ち入ることはしない、うん、物事やアイデアをじっくり考え、うん、その本質をよく吟味してから人に伝えるので、うん、他人への反応が遅くなりがち、うん、そのために内向的な子供は実際よりも知的能力が低いと思われることがある、うんうん、要は反応が遅いから、うん、能力が低いと思われることがある、うん、低いとは言ってないです、うん、また外向的な子供に比べて、うん、習慣を身につけるのに時間がかかり、うん、自分の性格の中でまだ発達しつつある面は表には出そうとしない、うんうん、いやまだ自信がないんでしょうかね、多分、うんうん、表に出すものじゃないと思っている、うんうん、なので外側に現れているのはその子どものそれまでの感情や考え方などすでに発達した資質の部分なのであると、うんうん、その子どもの育ちつつある部分は、うん、教師にも親にも友人にも見えないので、うん、大人の内向型と同様に内向型の子供は周りから見ると不可解なのであると、うんうん、このタイプの子供は自分の考え方を心の中でよく吟味するまでは外に出すまいとするために、うん、善良な大人たちからはしばしば頑固だと思われてしまうと、うんうん、多分これエニアグラムで今度は説明すると、うんうん、この内向的なところで表に出さないっていう部分では、うんうん、動機は違いそうですね。なんか自信がないのか、うん、そこに成功してない僕はまだ出さない方がいいと思っているのか、うん、怖いから出さないのか、うん、いろいろ理由はありそうですね、うんうん、ただ表面的には、うん、そういったことで表に出さない。だから僕だと恥ずかしい、中途半端なものを披露するのが恥ずかしい、はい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 、今やってるウクレレとかはいはい、はい、っていう気持ちはすごくわかる、はい、からちゃんとできるようになるまではちゃんとできない、はい、なるほど、うん、っていうところですね、はいはい、で内向的な子供は、うん、かわいそうですね、変わるようにプレッシャーを受けるとあります、うんうんうん、ユング派の心理学者、うん、ウィックスという方は、うん、内向的な子供は、うん、外向的に振る舞うように強要されると、うんうん、ダメージを受けやすいと警告しています、うんうんうん、人から最も誤解され、うん、変わるようにプレッシャーを受けるのは、うん、不幸にもいつも内向的な子供なのだと、うんうん、まあ、そうですよね、それ経験はすごくありますよ。なるほど超外向な親父が、はい、行ってこいですよ、はい、あそこに飛び込んでこいって
いうプレッシャーを常にかけられるみたいな。なるほど。では、うん、自分が安心した場所にいたいとか、うんうん、これが好きなのに、うん、っていう思いがあるのに、うん、やれと、うん、絶対的権威である父親が、うん、やらなきゃいけないんですよ、はい、もっと男の子だから積極的に何でも立ち向かえ、はい、みたいな感じでボンと出されるんですよね、はい、やるまで帰ってくるな、やるまで帰ってくるなとか、はい、後ろで見てるとか見てるんですか。そうなるほど。そうだから、だから余計にトラウマですよね。苦手意識が余計につくっていうか。あ、そっか、うん、できないことをやらされてできなかった時に余計に傷つくってことですね。余計に傷つくっていうプレッシャーを、でもやらないとめっちゃ怒られる、うん、時に鉄拳制裁で、鉄拳制裁で、はい、っていう、うん、で人と一緒の時に無口なこと、うん、恥ずかしがり屋で引っ込み思案のところ、うん、子供同士の付き合いにも時間がかかること、うん、知らない人の前ではうつむき、指をしゃぶ、まあ、爪を噛んだりとか、うん、大人から高い高いされて怖がること、うん、教室では消極的なこと、うん、自分の考えていることや作ったものを人と分かち合うのを躊躇すること、うん、プライバシーを必要とすることなどの振る舞いを、うん、親や教師は何とか直そうとする、うん、そしてその子どもの控えめで内向的な振る舞いは間違っていると話して聞かせるだろうと、うんうんうん、これはなんかちょっと心当たりがあるのが辛いですね、うん、親として、親として、うん、やっぱその言いなさい、うん、やりなさいはちょっと背中は、うん、押しがちなところはあります、うんうんうん、それは多分自分が言ってきたからそうやれって言ってるんだろうな。いや、コミュニケーションが大事だよ、うんうん、ギューギューってやるわけじゃないですか、うんうん、で多分内向の人、まあ、僕の経験的には、はい、それがコンプレックスになる、できない、はい、自分はできない、はい、余計にできないことを実感させられるというか、はい、外向の子供、例えばこう親戚の集まりとかで、はい、外向的な子供とかって、はい、なんか大人たちのところに行って大人たちを笑わせて帰ってきたりするじゃないですか。おちょけてよ、おちょけて、はい、でそれをやってこいって出されると傷ついて帰ってくるそうですね、ことになる。だってそれが振る舞って、うん、ね、笑わせられないというか、そう、え、何したらいいのってなるじゃないですか。そうですよね、うん、持ちネタがないんですもんね。持ちネタがないのに M1 で、はい、ステージにドンって出されて、はい、ドンって出されて、え、何もネタないけどって、でみんなでこう言われるわけですよ。あの子は大丈夫か、そう大丈夫か、あんなおとなしくてみたいな、うまくやってんのか、うまくやってんのかあいつはって、うん、トラウマでしかないですよね、はい、っていう。で内向的というか、まあ、おとなしい息子、うん、娘さんがいらっしゃる方にとっては、うん、ご自身のお子さんがそうであったときに、うん、それは決して、うん、なんて言うんだろう、親からすると、うん、なんか大丈夫かとか、うん、やっぱりこの発達的に遅れてるんじゃないかって思うんですよね、うんうんうん、うまくできてないように見えるから、うんうん、決してそうじゃないよっていうことですね、うん、うまくなるまで出してないだけだよと。そう、それは多分あると思いますよ。うちの母親とかが、はいはい、僕が小学校に入った時に、はい、なんかこの先生になんかすごくおとなしくて、はい、なんか何もできないんじゃないかって思ってて、はい、先生にこう聞いたらそんなことないですよみたいな、普通学校で普通に他のことやってますよみたいな、はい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 、なんかこうできないように見えるみたいなのはあるんじゃないかなっていう、はい、で気楽に自信を持って物事や人に近づく外向型、うん、はい、対照的に外向的な子供は人からもっと理解され他人ともうまく気楽に付き合えると、うん、社会的な環境でくつろぐことができ、うん、物事にすぐ反応を示し、うん、ハキハキと表現し熱心である、うん、グループ活動にも気軽に参加し、うん、心の準備をしなくても、うん、人の考えを受け入れることができる、うん、家族が引っ越してもうまく適応し近所にも学校にもすぐに新しい友達を作り、うん、遊びの中に飛び込んでいく、うん、溶け込んでいく、うん、外向的な子供は、うん、内向的な子供のように孤立するようなことはない、うん、また外向的な子供の方が内向的よりも内向型よりも、うん、嫌な人間関係にも我慢強く、うん、場合によっては自分にとって重要な大人から無視されて辛い思いをするよりも、うん、
自ら進んで相手に文句を言ったり批判したりするだろうと。外交型の子供は一般の意見に従うことが多く、問題が起こってもほとんどの場合多数派につく笑っちゃった、ごめんなさい新しい状況にもすぐに近づき、発言し行動する傾向がある、内向型が比較的少ない友達付き合いかもしれないのに比べて、外向型は多くの友達を持っている、内向型がグズグズしていることに外向型の子供は積極的に向かっていくようだと、確かにちょっと得な面はありますよね。外向の方が得な面はあります、子供の頃は、外向型は新しいもの、見知らぬものに対して確信を持って近づいていくが、内向型は新しいものや見知らぬものが危険の象徴であるかのように反応し、注意深く振る舞い近づくのをためらうと。外向型の子供の方が内向型の子供よりもおよそ3対1の割合で多いので、外向型の振る舞いや態度の方が親や周りの子供たちからよりよく認められる傾向がある、その結果外向型の子供の方が内向型の子供よりも自分自身に対してあまり疑問を持つことなく成長していくだろうと、いうところが、なのでまあその外向内向を、見分けるポイントは多分、おそらく簡単、だって、態度で出てるから、特に子供の場合、ただここで注意するところとしては、なんかその圧倒的に数が多い、明るい子たちの方が優れているっていうことではないっていうことですよね、しそうさせなきゃいけないわけでもない、結構ここで傷つけてしまうと、ちょっとそれが大人になった時に、あのだからコミュニケーションが苦手だって思うきっかけを作ってしまう、かもしれないから注意が必要ですってことですよね、